城山観光ソフトテニス部。鹿児島国体優勝を目標に10年前に結成されました。現在は高校時代に全国で活躍した18歳から26歳までの9人が所属しています。今年7月に行われた実業団の全国大会では準優勝。今勢いに乗っています。シングルスで出場予定の桑江菜乃香選手、パワフルな打球が持ち味で誰よりも声を出すムードメーカーです。めちゃくちゃ声出してる。はい、それが取り柄なのでありがとうございます。褒め言葉です。まあ、城山を代表するような選手ですね。もうどこにいても、あ、桑江だっていうのが分かります。桑江選手は鹿児島市出身で、小学3年生の時にソフトテニスを始めました。高校時代はシングルスで全国ベスト8に輝き、卒業後城山観光に就職しました。普段は城山ホテル鹿児島1階にあるベーカリーで働いています。大変お待たせいたしました。朝9時から午後2時まで働いて、仕事を終えるとそのまま車でテニスコートに移動。1日およそ4時間、週6日練習をしています。選手たちは全員寮で生活しています。いただきます。どんな人ですか？どんな人？あ、私？恥ずかしいの言ってください。優しくて面白い人です。どんな時でも声とか出して、一番輝いてるなって思います。嬉しいです。選手たちの夕食は、アスリートのパフォーマンスアップを食の面からサポートする鹿児食スポーツが管理しています。でも作るってなっても、もうそんな簡単なものでも、やっぱお風呂とか入ったりとかいろいろやってたら、もう食べるの10時とか10時半とかからだったので、めっちゃありがたいです。体変わりました？トレーナーさんから疲れにくい体になってるっていうふうにはなんか言われました。日頃からの徹底した栄養管理も、全ては勝利のため。最大の目標としてきた鹿児島国体がいよいよ近づいてきました。もうみんな前向きにもすごく応援してくれてますので、いや、もう鹿児島の代表ですから、もう鹿児島県民としてもそうですし、やはり関わっている選手というところで、まあ、持っている力が 100% 出せるような場になってほしいなというふうに思いますし、なんか応援します。いろんな方の支えとかがあって、またこうやって地元国体に参加できるということで本当に嬉しく思っているし、もうこのような機会は自分がこの選手としてやっている時に回ってこないチャンスだと思っているので、自分も大きく成長できるようにこれを生かして頑張ろうと思っています。多くの人のサポートへの感謝と期待を胸に、選手たちは青年女子ソフトテニスでは実に太陽国体以来51年ぶりの県勢優勝を目指します。